パチャママ、コスマラヘア、ジュアンデ・サンタクルーズ・パチャクティ・ヤムキー・サルコマイは、パチャママとは、アンデスの古い神話に現れる、代表的な女神。先コロンブス期に、先住民たちによって信仰されていた。法上を司る大地の神であり、すべての者の母親とされる。パチャママは、山や川など、大地のすべてを表すものとされ、特定の姿や地域で示されることはない。 スペインの侵略以降キリスト教が深く浸透したため、インカ時代の神はほとんど信仰されなくなってしまったが、パチャママだけは聖母マリアと重ね合わされて、現在でもペルーやボリビアで信仰している人が少なくない。ただし、近代化の波とともに都市部の若者たちは宗教に関心を抱かなくなり、信仰は徐々に消えつつある。それでも、以下で述べるように、都市部においても、 祭りや結婚式などの際の慣習として、信仰の儀式が残っている。母性を持つ大地の神、パチャママに対して、不正を持つ天の神は、パチャカマックと呼ばれる。パチャカマックは、しばしば太陽の神、インティと同一視されることがある。パチャカマックやインティは、インカの伝承の中では重要な神であるが、現在は、パチャママほど信仰されているとは言えない。 アンデスに住む人々は、祝い事や祭りの時に酒を飲む際、グラスから少量の酒を地面にこぼしてから飲む習慣がある。これは、良い酒ができたことを、パチャママに報告し感謝するための儀礼であると言われる。トウモロコシを発酵させて作るチチャという酒が、アンデス地方ではよく飲まれるが、特にこのチチャは飲む前に、パチャママに捧げるのが礼儀であるとされている。なお、室内で、 床が汚れるのを嫌う場合には、酒をちょっと指先につけて一滴程度を床に垂らすということも行われる。ボリビアのノルテポ都市地方で行われるティンクという祭りでは、殴り合って出たちをパチャママに捧げて、法上を祈願すると言われている。ありがとうございます。